私はアジンと申します。活動は17です。はい、グラフについて説明します。1番目のグラフは棒グラフです。グラフ1ご覧ください。グラフ1は回答者が理想的と判断しているアルバイトの習字勤務時間を報告します。アルバイト非希望者はということはアルバイトをしないに 17.6% になっています。回答者の最初の割合は40時間 11.1% を占めています。8時間と16時間を選んだ回答者は同じ数 12.3% です。理想的なアルバイトの勤務時間は12時間で、割合は 18% です。多くの人は1日にまで3時間まで働くことができると考えています。はい、2番目のグラフは折れ線グラフです。グラフ2をご覧ください。グラフには恋愛結婚と未愛結婚を示しています。グラフ2でこのグラフで翌時期は年1935年まで2015年ですね。それから縦軸が説明されていませんが、この 19% の提示を示しています。青い線は未愛結婚の結果、オレンジ線は恋愛結婚です。1955年から2015年までに未愛結婚は徐々に増加する傾向にあります。36.2% から17.9% になっています。でも恋愛結婚は1955年から2015年に低下が見られます。54.0% から 5.3%。はい、以上です。ありがとうございます。